負けん、スケールコンプレッサー。だったらこれでいい。そんな書くのはええか。めちゃくちゃになっちゃった。こらやめか。ダメー、やっぱし日本一。アキちゃんは将来何になりたい？ママのような素敵なお嫁さんになりたい。はい、どうしたの、いきなり。え、またお見合いの話？今仕事中だから。アキ先生、エレメントの授業中にやっちゃいまして。その時は思いもしなかった、俺とアキ先生がこんなにも、うん、あれ、俺なんでこんなで、ここってちゃん、初めて恋人ができたのね。二人きりのスペシャルな旅行をプレゼントするわ。追伸、初孫は女の子がいいと思うの。このエレメントの手錠取れませんけど。あ、すみません。大山健が昨日から行方不明。ちなみに秋先生も今日学校無断欠勤しとるらしいで。お、食材がある。あのね、健くん、そのお願いだから絶対に見ないでね。はい。ごめんなさいね。いや、というか、なんてことを平然とやっちゃうんだろうけど、とても。ごちそうさまでした。本当、どこに行ってるんだろう。アキ先生、やめましょう。別に2日くらい入らなくたって。でも大丈夫よ、とっておきがあるから。